小さいのできて、はいはいはい、それで、この間のかさぶたみたいにちょっと取れて、ちょっと小さになったんですけど、あのこんな色の目やにが、あ、出てます、出てます、ちょっとかさぶたみたいに取れたんで、ちょっと小さになったんですけどね、なかなかのワンクリーンも起こって、なかなかできてる。あのそんなにサイズとしては大きくないので、はい、あのまるちゃんみたいにこう目に傷ができるほどの大きさではないと思うんですけど、多分ここに関してはサイズとしてはやっぱりもう取るしか選択肢がないので、まあ、勝手に縮んでいくってことはちょっと難しいと思うので、まあ、そうなってくるともう傷をつけないように、あのするって予防的な治療が必要になるので、あとは肝臓の具合ですね。そうですね。はい。が、今日またエコーかな。そうですね。あの血液検査とエコーで、あの定期チェックになりますので、ちょっとそれさせてもらって、肛門腺絞りも一緒にしますので。はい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 。ちょっと画像を出します。こっちが、3月1日、2ヶ月前、こっち5月ですね。で、サイズとしてはそんなに大きさ変わらないかなと思います。本当に数ミリ程度の、あの増大なので、はい、あのすごく拡大しているとかってわけでは全くないかなと思います。はい。で、ただ血液検査がやっぱりちょっと肝臓の数値がですね、ちょっとだけ上がってるんですね。で、これが3675っていうのは、あの超えてるっていうことなので、ちょっと機械で測れる上限超えちゃってるので、そこで評価が難しいんですけど、はい、この ALT っていう項目が前回2ヶ月前が169だったんですけど、今月214なので、やっぱちょっと上がってきてます。で、今のお薬継続すべてしていただいたら、多分ちょっと数値としては横ばいになってくれるのかなと思うので、一応肝臓に関しては今破裂するリスクとかは全くないんですけども、肝臓の数値がちょっと高いので、ちょっとそこだけですね、はい、治療させてもらえればと思いますので、なのでお薬は継続してお渡しをしますので、はい、また2ヶ月後ですね、はい、じゃあ今日何個目